はいどうも皆さんこんにちは、大野です。今回グランドセフトオートオンラインやってまいるんですがですね、前回まあ車庫と車と買ってしまって、まあいろいろとお金かかっちゃったんで、またミッションやってくんですが、なんと先ほど気づいたんですが、ただいまコンタクトミッションがですね、RP2 倍期間入ってるんですね。まあボーナス2倍期間なので、まあ一部こういうのあれ入ってるんで、この中でもやったことのないやつをやってきまほか、これか、これだね、フリーウェイラン、これやったことなかったっぽいんで、まあやってまいりましょう。いやあ、今度はガスタンクローリーの仕事をやってもらうぜ。グレートオーシャン高速道路を走る予定だが、バイヤーたちはもう準備万端なんだ。噂ではフリーの奴らがタンクローリーを守る契約をしたらしいが、俺たちは噂なんて信用しない。タンクローリーを奪ってエルブロまで持ってこいじゃーな。エルブロ入れっか？結構狭くないか道。大丈夫か？フリーウェイラン。いやータンクロー結構遠くないか、こっからだと。大丈夫か。まあいっか、どうせ2倍期間入ってっから、うん、時間かけた方がねお金もらえるんで。タンクローリーはどこにいるの？あー、そっちに向かってっから、こっちや。よし、近いぞ近いぞ近いぞってわざわざ言うってことは、まあサボってたんだろうな、実況な。はい、出た。からエルブロだと思ってるんだし。おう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 おおお、やばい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 やばみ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 。もう普通にさ、あーここに行くんだとか思って見てたら怖い人いっぱいいたわ。何してんだよ。でもそこ止まっててくれてるから、まず OK、 一人でしょ。はい、あーとコントラストがコントラストがなくて分かんないな。あと一人？もっとりいいの？ああそこか。はい、OK かな。これでローリー寺にしよう、ローリー寺にしように住んでいいかな。向きがよろしいな。バカバカ、お前ほんとバカ、お前救いようのないバカだったな。よし、来たか、いいぞ。待てよ待てよ、その危険物だから、危険物だからな、お前。俺危険物取り扱いの免許持ってねえけど、ほんとしつこいなやつだ。全無視だけど、ボーナス2倍だから目的地手前で全員殺そっかな。そしたら、ああちょっと余裕があるようだったらどうしよっかな。目的そこだから、そこ入る前にだから戦いましょう。それがいいそれがいい。ただ死ねないけどね、入るだけだから。入った後これ止めちゃって、止めたっていなくなったやん。いなくなったやん、もう。もうちょい、もうちょい。な？は？何？何？何この罠？何？え？何？怖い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 。何？怖い怖い怖い。は？何？はい、来ました。来ましたからに。来ましてからに。行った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 、お前。
OK。 これでローリー寺西盗んだよ。はい、じゃあもう余計なことはしないですんなりとあれしましょう。本当にさっきは余計なことしたね。なんかバックでかっこよく入れたいみたいな、まあ、そういう余計なことはやめてみましょう。左に行って、はい、これでもう終わりだからね。はい、コンプリート。19,000。あれ2倍期間入って19,000なの。2倍入って19,000か。まあまあ、ああ評価した方が良かったな。まあいいや。そっか。もっかやろ。もっかやろ。なんか2倍入って、そっか。2倍入ってか、これで。ああ、そう。なんかなぁ。まあ、お金もらえるっちゃもらえるんだが、もらえるんだが、なんか、微妙な感じしますよね。愛なきロスト。これだな。まあ、動画の中でもやったことありますけど、まあ、これですな。さて、お前に仕事だ。墓地にいるロストの奴らがバカ騒ぎだかなんだかやってる。上の連中もずっと奴らに消えてほしいと思っているし、一気に潰すチャンスだ。墓地へ行ってバイカーたちを一掃してくれたら報酬をやる。上の連中は気前が悪いと評判だが、今回は違うようだぞ。ミッション、愛なきロスト。墓地にぼちぼち参りましょう。なんかカメラ遠くないっすか？うん、どうでしたっけこれね。スナイパーライフルあったらかなり楽なんですけどね。まあ私はそんな孤独な手は使いません。なんだって回復ポイントがあるんだから。ここにこの移動式パイプクポイントだからダメだな。口が回ってないな。回復ポイントを使えば、いつでも回復ができるから私はすごく嬉しい小学生か俺は。まあいいや、墓地か。にーん。なんかさ、超重量アーマー買って、すぐ失うっていうお約束ネタになってるよね、これ。毎回。もう。こういうお約束いらねえんだけどな、あんまり。どうだろうか。下から攻めてったらさ、自分が不利な方向に、行っちゃうけども、まあいっか、不利な感じで行きましょうか。そこでしょ。もう一段上行きたいな。もう一段上行ったら横から攻められっかな。ここに止めて、これで動きを封じちゃおっか。ここ置いといて、でここにも置いといて、 OK。 これうまいな、このやり方な。おっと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 、こっちから来てるな。横も怖いんだよな、これ。 OK。 あれ結構火広がんな。オッケー。なんかめっちゃ火広がってません？なになになに、あっちのやつはちょっと想定外だわ。あ、そうそう。おお、なんだ、何の音？バイクが吹っ飛んだのか。ちょっと回復地点を移動させつつ、あ、そうか。じゃあちょっと一段上行こう。上の方行ってね。ここに一人いるんだよな。頭見えてっから、オッケー。そこも見えてっから、あーでも消えちったな。
ちで行こう。こっちでこっちに一人行こう。あだだだあだだだあだだだだ。でこっちにも一人ああいましたね。オッケー。で回復して。せけえなあ、なんかそこに一人いるから。あ、まだ燃えてんのかよお前、まだ燃えてたか。あと二人ぐらい、そっちの方だよね。いた。あ、なんか一人死んでなかったか今。今一人急に死んだよ。まあいいや。コンプリート。うわ、めっちゃもらえんな。めっちゃもらえんな。これいいな。これちょっと連チャンでやろうかな、今度。で、今回、6万9000でしょ？ここでですよ、さらに、前回拾ってきたフェロン GT を売ってしまった場合には、結構な額になるんじゃないかな、今回の稼ぎは。つうことで、とりあえずモタサイ開いといて、ちょっと、改造ショップ行っちゃいましょう。よし。で、ここで、こいつを戻して、で、お前じゃない。この辺かな。整備士なんぼかな。なんか9500ぐらいだったイメージあるけど。こっちじゃねえや。フェロン。なんか結構高値で売れたようなイメージがあるんだけど、気のせいだったかな、フェロン君。じゃあ9500っていう予想立ててるから、9500の予想立てているので、それよりも安かったら野々村になります。 OK OK、 いくぞ。9500以下だったら俺野々村にならないといけないから、よいしょ。ドンピシャやんか。なんか面白くねえな。9400とかだったらさ、ねえ。まあいいや。といったところで、今回、また終わりましょう。次回何やろっかな。うん。まあ何も考えてねえ。ということで、次回もまた、サンアンドレスで会いましょう。さよなら、さよなら、さよなら。バイチャ。Again.